一平が初めて大谷の口座から窃盗成功した翌日のインスタを。なんて旅なんだろう。おめでとう、私の男。これはまだ始まりに過ぎない。次はその指輪を手に入れに行こう。この素晴らしい旅に参加させてくれてありがとう。最高すぎる。私の男、ATM。これはまだ始まりに過ぎない、大胆な告白。素晴らしい旅に参加させてくれてありがとう直球。意味がわかると怖い話かな。なんで片言なの、通訳なのに喋り下手かよ。翻訳されとるだけや。この日は饒舌やったやろうな、バレるかヒヤヒヤしてたやろ。なるべく野球の話ばっかりしてお金に矛先が向かないように必死やったやろうな。振り返れば振り返るほど頭おかしい。